あ、ここ言ってんの。うん、ここも広いんだね、すごいね。あそこぐらいあるかね。ダメ葉っぱ。車のさ、音がしたから。あ、そうなんだ。うんうん、第一サイトの。こっちからも行けるの？うん。そうなんだ。だから、すごいね。タイヤの芝の白い。あらま、こんにちは。すごいね。人慣れしてんの？入ってくるんだ。どんなお家かなって。うん、よろしくね。めんめんよ、それ。めんめん。うん、ご飯めんめん。あ、それテトちゃんの。テトちゃんのトイレだからめんめん。めんめんね。ごめんね。テトちゃんいるの。テトちゃん。シャーになっちゃうよ。で、そうです。どうですか、我が家は。見学終わり？うん、終わり。どうも。すごいね、人懐っこいんだね。まあいろんな人に会ってる。うん。また入ってきたけど。テトのトイレにしようと。うん。ダメダメ、それテトのだからめんめ。うん、めんめなの。ごめんね。うん。これ気になんの？テトのトイレ気になんの？あったかいね、ここね。うん。
じゃあママは準備をします。すごいね。ご飯だからめんめんよ。めんめんよ。うん、めんめん。チョコ入ってきちゃうの？まだ作ってないから。まだ途中です。すごいね。お名前はなんて言うんだろう。よいしょ。テトちゃん来たらびっくりしちゃうね。誰って。なんか普通にくつろぎそうだけど。音がした？なんか大丈夫だよ。